みこちゃんは何色から出てくるかな？赤でした。迷っちゃった。お腹すいたな。どこかに食べるのないかな。タカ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 。お家が見える。行ってみよう。わー、すごい。お菓子のお家だ。お菓子がいっぱい。1個ぐらい取りていいよね。よーし、これにしよう。R のグミと、あとこれ L。これさ、ミックスベリー味だって。次は違う味も食べてみないな。じゃあ次はしょっぱいの選ぼう。取れた。じゃじゃーん。いただきます。2回目のいただきます。おいしいおいしい。誰だい私のお家をバリボリバリボリ食べるやつはお前か。おやおや、おいしそうな人間の子供だね。食べてやろうかな。今日からお前はメイドだ。食べながら話を聞くんじゃない。お前は今日から一日一食だよ。じゃあ魔女の洗濯をしなきゃ。噛んでみよう。魔女の帽子。回すよ。終わった。魔女のマント。じゃあやるよ。終わったよ。おーい小娘、いしっかり洗ってるんだろうね。洗ってます。きれいにするんだよ。してますよ。私はきれい好きだからね。はいはい。毎日洗濯や。トイレ拭きとか忙しいな。魔女を退治してここから逃げる方法はないかな。みんなあるかな。そうだ。よし、これを食べさせてみよう。これは何から入ってるんだ。これが入っていました。魔女に食べさせるのは激辛ソース。魔女はいつも私に毒味をさせるから、これでごまかせるかな。魔女さん、これでご飯できました。ご飯の時間か。どれどれ、今日のご飯は焼きそばかい。じゃあまずはお前から。は毒なんか入れられたらたまったもんじゃないからね。美味しいよ。大丈夫そうだね。じゃあ私も食べるとしようかね。どうですか？なかなか美味しいね。あれ、おかしいな。よく混ぜて食べてくださいね。なんだこれは。待てー。よし、逃げられた。このままお家に帰ろう。めでたし。最後まで見てくれてどうもありがとう。ここでクイズです。魔女に食べさせたものは何でしょうか。1、おにぎり。2、焼きそば。どっちだったかな。コメント欄で教えてね。グッドボタン、チャンネル登録お願いします。